世界で初めて完成された自動巻き機構を搭載し、アンティークロレックスの代表として位置づけられるバブルバッグ。アンティークを極めし者はバブルバッグへ行き着くと言われるほど、アンティークウォッチの深淵に位置づけられるモデルです。程よく膨らんだケースバッグ、様々なバリエーションを持つダイヤルやハンドなど、古き時代を感じさせる風格をまとったバブルバッグは、多くのファンに愛されている不朽の名作です。このモデルは1950年代製造のセミバブルバッグ。バブルバッグのオイスターパーペチュアルとなるムーブメント A260 を搭載しています。それまでのモデルよりも大型化したため、テンプも大きくなり、精度が格段に向上した完成度の高いムーブメントです。サイズ、ラグ幅は19mm、ケース径は約 33mm、 リューズ含まず、縦ラグからラグまで約 39mm、 厚さ約 12.5mm です。操作方法、自動巻き、手巻きも可能です。リューズを引くと針が動いて時刻調整ができます。古い自動巻きですので、運動量が少ない場合は手巻きで補助を行ってください。精度、日差はタイムグラファー計測でプラスマイナス30秒程度に収まっています。実装時は多少の姿勢差はあるかと思います。特徴、ダイヤルはブラックミラー。すでに光沢は失われていますが、目立つシミなどはなく、上品な変化をしています。インデックスはアプライトのくさび型、リーフハンドのコンビネーションです。リューズはノンスクリューのスーパーオイスターリューズ。ベルトはエミッタ製のネイビーカラーが装着されています。所有欲を満たすエグゼクティブにふさわしいヴィンテージ腕時計です。コンディション、文字盤は全体的に経年変化して光沢は失われていますが、ミラーダイヤルらしいヴィンテージ感があります。ケースは小傷と少し痩せがあります。風貌は微細な小傷程度です。特に視認性には問題ありません。ベルト、尾錠は社外品です。少し使用感があります。付属品、メンテナンス明細2022年9月、ロレックスのヴィンテージウォッチホルダーが付属します。時計の
外観コンディションや精度など詳細は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。また、お気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティーウォッチマンがお送りしました。